じゃあこんにちは。はい、さあ、ゆたかさん、今シーズンの勝手にゆたかさんの12チームのオーダー予想ということで、はい、前回ありました。拍手も何もないけどね。そう、特にね、はい、皆さん、パソコンとみんな向き合っていまして、誰も見てない、勝手に撮ってるというような状況でね。ただ単にカメラが回ってるだけで3人、はい、お三方いらっしゃるんですけど、誰もパソコンとにらめっこ、我々2人は誰に向かって喋ってるのか、ね、そう感じですけれども、はいはい、さあ前回は阪神とロッテ見ていったので、はい、今回セリーグ1チーム、パリーグ1チームどれになるのか、そういい引きをしてくださいね、豊さん。まずはセリーグです。はい、どこのチーム、どっちこれ、そっち、セリーグはそれ。おお、じゃあパリーグどれ。はい、おお、豊さん、はい、ジャイアンツと楽天、順位通り行ってんな。なんか3位3位だもんな。豊さん今年なんか持ってます？持ってる、うん、宝くじか買いましょうよ、今からな。あの、なんかなんかの宝くじ買いましょうよ。へえ、いいじゃないですか、ということで、じゃあ、はい、ジャイアンツから選手を見ていきましょうか。はい、はい、巨人は、はい、まあ、梶谷1番、お、復帰する、はい、はい、で松原2番、お、2番に入る、はい、はい、でここら辺は松原はもうつないでほしいというね、うんうん、で、まあ、3番坂本、はい、4番岡本、はい、丸、これもう変わらないですね。変わらないね、うん、でウイラー、あ、変わらないです、ね、で大城、吉川と、まあ、つまらないだろ、聞いても、はい、何も変わらないそうですね、つまんないんだよ、うん、つまんないから強いんだよ。あ、つまらない、意外性がないんだって。だってみんな数字持ってる選手だからさ。そうですね、そういうチームって強いですよ、ね、強いよ。ただ豊さん、はい、巨人取りました、はい、助っ人、アダム・ウォーカー外野手、うん、右、これ独立リーグでホームランです。お、独立、身長の高い子だよね。はい、高い子ですね、高い子、はい、もうね、荒削りという、うんうん、まあ、巨人が取ってくる外国人は信用しない、はい、そう、まあ、帰っちゃう、帰っちゃうかどうか知らないけど、うん、やっぱね、信用できない、うん、で、ウイラー入ってるけど、ウイラー楽天が取ってきてるからね。あ、確かに、うん、そうです、ね、で、トレードでもらっただけだからさ。でもどうしましょう、原監督、このアダム・ウォーカー使いますかね。使わなきゃしょうがないですね。まあ、でも見ることは見るだろうけど、はい、俺はそんな簡単には入ってこれないと思う、このオーダーに。もしここに入れなきゃいけないってなったら、原監督はどこに入れそうですか。原監督、うん、誰を外して、だからウィーラーを外してってことですよね。いや、ウィーラーを外すんだったら、うん、中田翔入れ、え、本当に、あ、アダム・ウォーカーじゃなくて。いや、それは中田翔入れる、ファーストだもん、ウイラー。あ、そっか、あ、俺はあのウイラー外野手っていう選択肢はないから。あ、そっか、レフトっていう選択肢はないと、うん、そうそう、じゃあアダム・ウォーカー使うとなると、いや、そしたらもう松原か梶谷が、まあ、状態のいい悪い方を外してっていうことだよね、はい、あ、なるほど、うん、そっか、じゃあ梶、もしかするとその梶谷選手は怪我明けなので、そのままなんかバックアップ的な感じで、うん、もし何かあった時に、まあまあ、そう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 、だから春先間に合わなかったら、はい、まだ状態的にね、梶谷が、うん、それを使うかもわからないけども、はい、もうそれだったら俺はウイラーを外野に持ってって、うん、中田翔ファーストに入れる。ああ、そうなんですね、うん、だから中田翔ももう当落戦場なのよ今。でも中田翔も魅力あるからね、もちろん彼のその本調子になった時のバッティング破壊力っていうのは、うん、やっぱ岡本クラスにあるから、はい、それは怖いよ、うん、ウイラーを入れたけど、はい、中田翔かもわからないし。そうですよね、そうそう、あの昨シーズンもそうやってましたからね、実際に。だから、まあ、中田翔が本当にキャンプから走り込んでとか、はい、まあ、このオフでも走り込んで絞り込んで、うん、ね、綺麗のいい体を作り上げたとしたら、はい、まあ、昨年みたいなことはまずないよね。そうですね、うん、巨人が一番さらっとやっぱり終わっていきましたね、オーダー発表。まあ、これ大人のチームだしさ、うん、やっぱ実績もしっかりしてるし、うん、変えようがないっていうところあるよね。いじりようないですよね。いじりようがない。そうなんですよ、はい、じゃあ巨人終わりいいですよね。 いいよ、はい、じゃあ楽天いきましょう。はい、楽天、はい、楽天、はい、楽天はやっぱもう西川一番、うん、あ、入りましたもんね。あ、これは出塁率高い選手がもう一番に入り、はい、なんていうのかな、本当に真剣にやったらっていつも真剣なんだろうけど、はい、本当に気持ちが入ってやっていけば、うん、俺は3割は確実に打てるバッターだと思ってるし、うん、だから西川が一番。あ、
ちなみに昨シーズン楽天は例えば山崎選手だったりとか小深田選手などをやっぱ一番に据えるっていうことが多かったですね。だから、うん、そこで苦しんだんだよ。あ、一番が定まらない。だいたいワンアウトから始まるから。いやいや本当に。で、だから打てないんだから。だから鈴木選手打ったとしてもってことになっちゃう。ワンアウトから打ってるんだ。っていうだから一つアウトカウントが多いから。うん、得点が入らないというね。で、西川出たら足も使えるし、はい、成功率は高いし、うんね、だから西川1番、はい、で鈴木が2番、はい、で島内が3番、はい、島内4番打ったけど昨年、はい、やっぱね浅村だよ4番は。そりゃ給料的に見てもさ、はい、そのぐらい責任かぶってくれないとさ困りますよ、うん、そうですね、困りますよ。4番のお給料ですもんね。そうそうそう、はい、だから島内は少し上げて3番、はいはい、で浅村、はい、で岡島、はい、岡島選手ね、はい、茂木選手、はい、うん、これね、山崎、そうですね、昨シーズンと一緒、うん、あ、ここに山崎選手を持ってくるということですね。はい、ね、これ左ばっかりなんだよ、つまんないんだよそうですね、ほんと左多いだろ。右入れないんですかね。なあ、うん、で太田、はい、キャッチャー、うん、で辰巳と、で辰巳選手が、辰巳はやっぱね守備的に外せない。うん、そうですね、外野、ね、辰巳をこうゴールデングラブに入れたらどこ見てんだみたいなことをコメント欄であったけど、はい、入ってんじゃないかって。そうですよね、お前もう豊さん去年からそれずっとやっぱ根に持ってますもんね。そうお前なんかパリーグのこと見てねえんじゃねえかって言われるんだ、うん、まあ、入ってんだろ辰巳ってうまいんだっつってんだろ。そうですよね、本当に どこをじゃあ見てたんだあなたはって豊さんに。だから辰巳は9番。多分豊さん、これ2、3年言うでしょうね、ずっとこの辰巳問題。そうだな、うん、生きてたから何ですか急になんか縁起でもない。分かんないけど、ね、はい、はい、おこういう風になった。やっぱ西川選手が入ってきたことが大きいですよね、まあまあ、はいはい、だからまあこういうオーダーになるかなっていう、やっぱポイントは西川であり、はい、うん、浅村がやっぱり4番を通せるかだよね。はい、で、まあ、石井監督も島内が4番っていうよりもやっぱうちの4番は本当は浅村だって思ってるはずだよ、はい、で浅村がやっぱり4番を打ち続けて、うん、ちゃんとした成績を残せるとやっぱり左が多いって言ってもやっぱ得点力は上がってくるよ。そうですよね、うん、だから、うん、まあ茂木も出たり入ったりする選手だけどもさ、うん、やっぱ調子のいい時っていうのはもう絶対外せない選手だし、はい、まあ、山崎がまあ、ここら辺山崎太田ってちょっと弱いけどね、うん、7、8、9がだからここら辺でやっぱこう辰巳の成長もバッティングの成長も見てみたいよね。そうですね、さあ巨人と楽天ちょっとこの2チーム、うん、オーダー見ていきましたけれども、うん、だからまあ巨人の方では中田翔がやっぱどこでこう競争に勝って入ってくるかっていうね、うん、今のまんまではこう去年の使い方っていうのはさ実績で使われてた部分があって、はい、うん、でも今年はもう競争で入ってこなきゃいけない選手になってるから、うん、やっぱウィーラーとの競争、中島との競争、うん、まあ、そういう風になってきてるよね、はい、だからまあそこら辺で勝ってくると、まあ、中田翔を使えるっていう風になってくると巨人はもっと厚みが出てくるけどね、さらに強くなりますね。そうそうそう、で楽天はやっぱ西川、はい、西川がやっぱこう日本ハムのいい時のような、うん、そういう姿になってくると、まあ、得点力は必ず楽天は上がってくるよ。そうですね、で優勝っていう形にまで持ってなんか思い切ったこと言うね。いけますよね。そこはちょっと濁したいなと思ってたのが、お前はっきりはっきり言い過ぎじゃない。なんかちょっと心の中が読めたのかな。まあまあでも、うん、そうなってくると優勝っていうのは近くなってくるよね。そうですよね。まあ敵がいるからさ。まあなんせそうですね。まあまあ相手がいるわけだから、うん、そう簡単ではないと思うけども、はい、まあだけどまあこういう布陣をしっかり1年間組めれば。うん、俺は両チームとも優勝があると、優勝のチャンスがあるということですよね、うん、そうだ。ただ何度も言うようにまだキャンプを見ておりません。そうだよ、はい、それは皆さん考慮してください。でもキャンプ見てなくても一つだけ言えることは辰巳は守備がうまいっていうことだよ。そうです、わかりましたか、まあ、いいか、もうそうですね、この辺りで、はい。